オランダ発の飛行機の中でマスクをめぐり大乱闘が起きました。義務付けられたマスクの着用を拒んで暴れた乗客2人が逮捕されました。怒号が飛び交う中、上半身裸の男が殴られ揉みくちゃにされています。乱闘が起きたのはアムステルダムを飛び立ち、地中海のリゾート地として知られるスペインのイビザ島に向かっていた旅客機の中です。イギリスメディアによりますと、マスクの着用を拒んだイギリス人の男2人が他の乗客と言い合いになり暴れました。男らはかなり酒に酔っていて、着陸後現地警察に逮捕されました。旅客機を運航した KLM オランダ航空は空港や機内で乗客にマスクの着用を義務付けています。